こんにちは、コントラバス奏者の大月健です。今月はピッチカートについて説明したいと思います。ピッチカートと一口に言ってもですね、本当に様々な弾き方があって、例えばジャズなんかではこういうふうに指を、できるだけ弦にこうたくさん当てて触れる場所を増やして、弾くことで音がすごく長く残るので、こういう弾き方をジャズでは、よく使います。ですが実はクラシックではこの弾き方っていうのはあんまり使われないですね。僕の周りだと指を1本、人差し指1本で弾く方、あとは中指1本で弾く方、あとは中指と人差し指2本使って弾くっていう人がいます。この2本で弾くのが多分一番多いんじゃないかなと思いますけれども、僕はすごくこう深い音とか欲しいときは3本使うこともあります。本当に様々なんですけれども、大事なのは、弾き方ではなくてどのような音が、その音楽で求められていてそれをどういうふうに実現するかということだと思うので、いろいろ試してみてください。弓を持って弾く場合ですけれども、こういうふうに弓がこの黒い部分ですね、この部分を、フロッグ、あとはフロッシュと呼んだりしますが、ここに小指を通してしまってこのように引っ掛けてください。この状態で弾く、これが一番多いんじゃないかなと思います。僕は特定の例えば硬くて大きい音が欲しいときは弓をぐるっと回しまして逆さまにして小指と薬指でこの貝の部分ですね、ここを握ってしまってこういうふうに弾くときもあります。メリットとしては多分この指の当たる向きですね、これが変わるんだと思うんですけれども、小指を通している時よりもすごくこう手を握る感覚が強くなるので、なんかこのしっかりと引っ張って弾くことができるんじゃないかなと思います。本当に様々だと思います。今日はせっかくなので、ドボルザークのシンフォニー、交響曲の第9番新世界という副題がついている有名な曲ですけれども、こちらの2楽章の、管楽器とコントラバスがすごく哀愁のある綺麗な、メロディーを演奏する時の、僕らのピッチカートをこう、皆さんと一緒に勉強していきたいなと思います。さて、楽譜がどこかに出ているのではないかと思いますが、管楽器による非常に長いメロディーが続きます。ここでバスは何と言ったらいいか難しいんですけれども、時計の針をこう刻んでいるような感じ、で時間をこうゆっくりと進めながら管楽器のそのメロディーの方向性を決めてあげるような役割を、担当しています。途中まで、ちょっと一回弾いてみましょう。こんな感じですね。僕がこだわっているポイントとしてはまずできる限り音と音の間を意識すること、すごく難しい、概念だと思うんですけど、弓で弾くときに比べてピッチカートって音が消えちゃいますよね。ボンボン、この音が消えた後、この音が消えた後と次の音の間って
ただの空白じゃないと思います。これはただ時間で次の音を弾いてると思うんですけど、最初の音から次の音に行く間をしっかりと意識するようにしましょう。あともう一つ、管楽器と演奏するときは特にそうなんですけれども、彼ら彼女たちは息を吸って吐いて音を出しますね。そのうち息はなくなってしまいますので、どこかで息継ぎをするタイミングというのがあります。でもちろん管楽器奏者の方々はできる限りこう音楽的なフレーズ感が損なわれないように息継ぎをすると思うので、僕たちもそれを意識してどのようにリードするかっていうことを考えることが求められます。例えば、すごく長いので、かなり長いフレーズなので、ゆっくり時間をかけて吹いていらっしゃると思いますが、違う楽器が入ってきますね。一緒にここで待ってあげたりとか、今途中で何回か吸いましたけど、そういう時に機械的に行くのじゃなくて、少しこう自然につながるように、タイミングを取るようにしましょう。あとは、吹き終わり方ですね。今みたいなところ、1,2,3,4,5 小節目とかだと長い音を吹いて、ここで吹き終わるんですけど、ここをそのままと言ってしまうとすごく吹き終わりにくいと思いますね。なので一緒に終わってあげる。ただ別の楽器が次の小節の頭から入るので、その方たちの吸い方もここから入るんですけど、一緒に吸ってあげるとか、すごくこう自分の楽譜だけじゃ手に入らない情報を、意識して一緒にアンサンブルをやるといいんじゃないかと思います。はい、いかがでしたでしょうか。ちょっと長くなってしまいましたけれども、今日は、ピッチカート一つをとっても、様々な表現があったということが、お分かりになったかなと思います。今日はここまでです。ご視聴ありがとうございました。